ね、最初にこう写真集をパラパラって見た時に、あーこのショットすごいこう角度が完璧になんか決まってるなってなんかこう思ったんですよ。なんかこう傘とこの自分の出具合っていうか、このショットが一番可愛いよねって言ってくださる方が多いので、このショット、はいはい、そうですね、この帽子がこう飛んでるショットなんですけど、これ本当に帽子がこう飛んじゃって、あーって本当に自然にこの表情になったっていう表情なので、こう普段曲とかで踊ってる私じゃなくて、普段こう何気なくこうあーどうしようってなってる時の顔の私が映ってるのがすごいこう印象的で、はい、選びました。はい、こっち あの虫を持ってる写真なんですけど、これ本当にあの持ってくださいとか言われたわけではなく、自分からこうあバッタがいると思って撮ってもらって、でそれ渡してもらってバッタを、でこう遊んでたらちょっとこっち向いてってこうカメラマンさんの西田さんに言っていただいて、こうじゃあちょっと顔に近づけてみようかって言われて、あちょっと怖くなってきたってなった時のなんかちょっと硬いような柔らかいようなこう微妙な表情が自分ではちょっとお気に入りで、このショットを選びました。普段私は踊ってる時はこう顔をすごく作っていろいろ表情を考えてやることが多いんですけど、今回は本当にこう自分がこう自然なこう自分の気持ちというか、いつも普通に普段こう 笑って過ごしてる自然な私がこういっぱいいっぱい詰まってて、自分でも こんな表情見たことないよという表情がいっぱいあるので、そこをぜひ楽しんでいただければいいかなと思います。そうですね、かなりこうドキドキは最初したんですけど、こう自然とこう海があってこう水着を着ててとか、プールがあってこうスプーン水着を着ててっていうシーンが多かったので、意外にこう自然にその場所に馴染めた感じがして、そんなにはこう恥ずかしいとかドキドキしたとかそういう感情が濃くはなかったですね。スクール水着を言っちゃうと、あと紺色の、はい、スクール水着を言っちゃうと、あとは白い水着のビキニと、普通のビキニの白い水着と、あとは赤い小ビキニの水着、赤と白のチェックみたいなショット、はい、水着を着させてもらいました。なんか他のメンバーって、ね、もう見せたりしたんですか？あのメンバーの高木さゆきちゃんだけ、うん、あの時間が余って見せることができたんですけど、うん、他のメンバーにはまだちょっと時間がなくって見せられてないので、はい、見せた反応どうでした？あのずっと可愛い可愛いって言ってくれてて、うん、嬉しいんですけど、どこが可愛いかちょっと教えてもらいたかったんですけど教えてくれなくって、はい、ちょっと自分でもあ教えてって言おうと思います、今度。あー自己採点ですか？どうですかね。じゃあジュースジュースにちなんで1010点で、はい、満点がどこだか分かんないですけど、はい、そうですね、今回はこのライブハウスツアーということで、私たちは47都道府県回るのを目標にしてるんですよ。なのでこの47都道府県回るまでに、そのジュース、47都道府県のご当地ジュースも一緒に学んでいって、47都道府県のご当地ジュースも47都道府県もあのコンプリートしようっていう企画なので、なのでそれを今年中には無理かもしれないけど、できるように体力もつけてしっかり頑張っていきたいと思います。まあ、その先に、まあ、スマイレージさんも武道館を兼ねて、あ、はい、やっぱりジュースジュースとして武道館に行ってみたい。そうですね、メンバーでちょこちょこ話したりはするんですけど、今のところはこうそのライブハウスツアーで47都道府県回ることだけをちょっと今は頑張ってみんなで目標にしようっていう感じなので、それは後々もうちょっと話し合っていけたらいいなって思います。よろしいでしょうか？ちなみに沖縄では何ジュースかなんか。沖縄では琉球サイダーじゃない、琉球コーラを飲んで、あの普通のコーラよりもなんか甘くってすごい美味しくって飲みたいなって思ったのと、またあとは三品茶ですね。三品茶すごいお母さんも大好きなので、こうティーバッグを探し歩いたんですけど、その国際通りに出てちょっと探し歩いたんですけど、残念ながらティーバッグが見つからなくってはい、なんで今度はティーバッグがあったら沖縄に行ったら買っていきたいなって思います。